火がおき火になったら、この焚き火台でもうまくコーヒーの焙煎ができるのか試していきます。今日焙煎するコーヒー豆はコスタリカのジャガーハニー、こちらを焙煎したいと思います。こちらのユニフレームの小さいやつで焙煎してみようかなと思います。それでは始めます。大体今回50、60g ぐらいで焙煎してみようと思います。それではコーヒー豆を焙煎していきます。よし。最近ハマってるのはこのノンアルコールのアサヒドライゼロ、ノンアル中ですね。柔らかい。柚子胡椒が
す。